注意事項、この動画は、紙編集、釣り成分が含まれています。これらが無理な方は、メガギラス並みのスピードでブラウザバック。それでもいい人は、ゆっくりしていってね。皆さんこんにちは、ホークス大好きソルトです。ベイスターズなら誰でも好き。業務だにょん。同じくユニコよ。千葉ロッテの選手や応援も好き。ケンです。同じくランです。同じくユカリよ。というわけで今回は、少女4人と、ババア。まったく、私に向かって、ババアなんて失礼わね。でもゆかり様、ジェンが言うときは怒らないじゃないですか。ジェンはいいのよ。ウプ主さんを起こさないと。じゃあ、ジェンお願いできるかしら。わかりました。ウプ主さん、柳田選手の応援歌を歌ってください。ゆかりのような足と、刺すようなスロー、いざ、と振り決めて輝け柳田。カットバセイ、柳田。ところで、レイムたちは、アーティスハメ。おい、ウプ主。よくも、船を沈めてくれたね。その件については、申し訳ございません。そのお詫びとして、抹茶の店で売ってる、どら焼きを人数分送ります。抹茶って、前の動画に出てた、もう一人のフランだろう。あいつ、お店やってたのか。じゃあ、ウプ主、お詫びの品を待ってます。ということがあったんですよ。船を沈めるなんてあなた、もう少し、考えましょう。大丈夫、今回の戦闘は、喧嘩になれば、力ずくで止めるから。それじゃあ、港に行くにょん。確かこの辺りだね。フグ大天の敵情がよ、見ているか。あ、違った。視聴者の皆さんはじめまして。船や純子の船長、純子だ。ところで、なんで侵略者が船長を、やっているのかにょん。実は、この世界に来た時に、仕事がなくて困ってたら、そこのウプ主に、この仕事を教えて